ロビンとフランキーは世界政府直下の秘密諜報機関サイファーポールナンバーナインに連行された。世界政府がその復活を目論む古代兵器プルトンに関する情報を2人が所持していたためである。一味の元を自ら離れたロビンの真意が世界政府という強大な組織から仲間を守るためだったと知ったルフィたちは、ロビン奪還を誓い、同じくフランキー奪還を望むフランキー一家と共に地方の島エニエスロビーを目指した。その途上、ソゲキングと名乗る謎のヒーローも一味に合流し、共にエニエスロビーに乗り込む。すでにロビンは CP9 司令長官スパンダムに身柄を引き渡されていた。二人が大監獄へと続く航路の入り口、正義の門をくぐってしまえば、もはや救出する機会はなくなってしまう。仲間たちが海兵一万を相手に奮闘する中、ルフィはロビンが囚われている司法の塔の手前までたどり着く。しかしそこには CP9 の一人ブルーノが待ち構えていた。ダメだ、この先の海にまたこんなに強い奴が現れるんなら俺はもっと強くならなくちゃ、仲間を守れねえ。ではどうする？力いっぱい戦う方法を考えた。誰も失わねえように、誰も遠くへ行かねえように。お前はもう俺についてこれねえぞ。何？俺の技はみんな一段階進化する。いや、セカンド！ゴムゴムのジェットピストル！うお！ゴムゴムのでっかいゴー！ジェットバズーカ！ほんとに頑丈なやつだな。ほんじゃもっと面白いもん見せてやるよ。見てろ。帰って。私はもう死にたいのよ。ガッハッハッハッ、このタコ海賊団、お前らが生きがったところで結局何も変わらねえと思い知れ。 CP9 の強さしかり、正義の門の重みしかり、何より今の俺にはバスターコールをかける権限がある。やめなさい。それを押せば何が起こるか分かってるの？なあ、生意気な口を聞くじゃねえか。20年前、オハラの考古学者たちがポーネグリフの研究を進めていることを察知した世界政府は、当時の CP9 は考古学者たちを捕らえただけでは満足せず、愚かにもバスターコールを発動した。結果、考古学とは無関係の人々まで巻き込んで、島の存在そのものが跡形もなく消し飛んだ。私から全てを奪い、大勢の人たちの人生を狂わせた、たった一度の攻撃がバスターコール。その攻撃がやっと出会えた気を許せる仲間たちに向けられた。私があなたたちと一緒にいたいと望めば望むほど、私の運命があなたたちに牙を向く。私の敵は世界とその闇だから。あのバッジを見ろ、海賊ども。あのマークは4つの海とグランドラインにある170国以上の加盟国の結束を示すもの。これが世界だ。盾つくには
お前らがどれほどちっぽけな存在だか分かったか。ロビンの敵はよく分かった。狙撃キング。ん？あの旗打ち抜け。了解。まさか必殺ファイヤーバードスター。やりやがった。海賊たちが世界政府に宣戦布告しやがった。正気か貴様ら。全世界を敵に回して生きてられると思うなよ。望むところだ。ロビン、まだお前の口から聞いてねえ。行きたいと言え。ロビン、ロビン。望んではいけないことだと思ってた。誰もそれを許してはくれなかった。もし本当に少しだけ望みを言っていいのだ、行きたい。私も一緒に海へ連れてって。行くぞ。必ず助ける。本部へ連行する。作戦の準備を急げ。おい、奥の塔へ続く道がねえぞ。左右の塔で跳ね橋を制御できるらしい。まずは左右の塔を落とすのだ。巨人族。私が相手になろう。向かうと準備しろ。信じよう、必ずみんなが来てくれ。
わかってる。俺が片付いたら俺が先導してやる。私は狙撃キング、無理はしないぞ。誰にでもできることとできねえことがある。最悪の事態には必ず相応のチャンスが眠ってるもんだ。お前にできねえことは俺がやる。俺にできねえことをお前がやれ。よく考えろ、状況を読め。お前がいればロビンちゃんは必ず救えるんだ、ウソップ。俺が、そうか、分かった、分かったぞ。俺にしかできねえことは。安心しろ、見た目と違って痛ぶる趣味はねえからよ、俊節で。ゴゴムの行儀は悪いな、アンチマナー。カモン、なんなんだよてめえは。あの子こそバカ女への同情か。口に気をつけろ、怒りでヒートアップする口だ。チクショウめえ。他の CP9 を倒して鍵を奪っちまえ。敵の進路を封鎖できねえか試してみるか。くそ、コーラが切れてきやがった。俺はちょっこら休憩室に行ってくるぜ。いや、セカンド。この装置を取り壊しゃ通路の扉を閉じられるチャンスに変える戦闘のプロ。
頼むぞ。見ておれ。CP9 落としろ。何やってんで、海賊が来ちまうじゃねえか。その電電虫、バスターコール用の。なんてバカなことを。うっかりした。バスターコールをかけちまった。よっと、よっと、おい、扉が閉じちまったじゃねえか。どっち。よく来た。あ、鳩のやつ。ロビンはどこだ。この扉の向こうだ。通すわけにはいかんと、それくらい。